そうですね、できるハムストリングスをより美しく見せるポーズからいきたいと思います。はい。はい。はい。こんな感じです。はい。はい。はい。そうですね、扇の斜めポーズいきます。はい。
な感じです。はい、こんな感じです。はい、そうですね、まあ、こんな感じでトレーニングやってます。そうですね、まあ、興味のある方は、まあ、参考にしてみてください。また見てください。はい。それでは終わります。はい、終わります。